窓を開けてみたら、糸トンボが部屋の中に入ってきた。糸トンボを目で追いながら、何かいいことがあるかなと思わず手を合わせてみる。こんなところにいると、何にでもすがりたくなる思い、誰にも分かってもらえぬような、寂しいような、悲しいような、子供の頃、糸トンボのことを僕らは神様トンボと呼んでいたことを思い出した。こんなところにいると、何にでもすがりたくなる思い、誰にも分かってもらえぬような、寂しいような、悲しいような思い。そういえば子供の頃、糸トンボのこと。